時は天明7年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして老中田沼意次が失脚、新たに老中の任についた松平定信により官制の改革が執り行われた。しかし各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は消滅を極め、悪鬼邪気ともいえる暗雲は今や日の本全土を大湾としていた。幕末の剣士高根響はその眼を開き、己が異なる時代、見知らぬ土地にただ一人佇んでいることを知った。不安に駆られる少女の思いに応えるかのように、強風が西へと向かって吹く。その風に背を押されるように、響は沈みゆく月の方向へと歩き始めるのであった。カムイコタン。メガネ、私のメガネ。ここから先は私の領分、どうぞお引き取りくださいませ。高根響バーサスウーレイシャン、真剣勝負一本目、はじめ。こっち。やっやっ、発見でやっ、ちょっ、高根響き。二本目、はじめ。発見。セイハー。で、はい。やあ。もうだ。バイフォース。バイフォース。勝者高根響き。嘘、嘘よ。不思議な武器ですね。詳しく分解して調べ、あ、いや、分解はやめておきましょう。芝居小屋。ここで出会ったのも何かの縁。わしの舞、とくとその身に刻み込め。高根響きバーサス千両京四郎、真剣勝負一本目、はじめ。2本目、はじめ。発見。
でいばこっちじゃ。決める。空気発症。参る。死を見ること、キスルだぞ。よし、勝者高根響き。嘘、嘘よ。京四郎歌舞伎って言えばかなり有名だったって聞いたことがある。まさかその座長さんがこんな武芸に秀でた方だったなんて。外流島牛の国。冬海に身を尽くしても我ゆかん。切る。高根響き VS 立花右京真剣勝負1本目始め。てーやっはぁはぁささめもうどう映ったんでしょうか。あな悲しや、あな苦しや、憎しみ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 。三方ヶ原。さっさと抜け、貴様を殺す。高根響きバーサス騎馬神源十郎真剣勝負一本目始め。もうやっ決める。
者高根響き。ふ2本目始め。てえいうわえいうわえいあまりはうわおいこれてえいたっやあうわやあ死ね。響き。嘘、嘘よ。もういや、おかしくなりそう。ガレオン戦場。正義が俺を呼んでいる。さあ行くぜパピー。高根響き VS ガルフォード真剣勝負1本目始め。ここいやはぁ、あ、もうそここはぁ、あ、いやもうなんて実際に会ったことはないですが、少なくともあなたみたいな派手な格好はしてないでしょうね。外流島羊の国。お前さんが相手かい。泣きを見ても知らねえぜ。高根響き VS 覇王丸真剣勝負1本目始め。でぇーゲットダウン。もうどれやでぇーたっやーでぇーでぇーもう、ここ
高根響き。二本目始め。できているの？最初はわずかな影響でしかなかった。これが明らかに不自然と認識できた頃、その暗い怨念は最悪となり、日の本全土を急速に飲み込んでいった。ミネルヴァの間。貴様の無礼な剣で私の相手が務まるとは思えんな。高根響き VS シャルロット真剣勝負一本目始め。ガッフッフッハーこっちです。ハッテンそこテイハーヤッフッでも気を抜けば危なかったな。隅田川。どうしてもこの先で確かめたいことがあるんです。もし道を開けてもらえないのであれば切ります。ごめんなさい。この先はすでに異界。切ることをためらう者は生きては帰れぬ。お主を止めるためじゃ。許せよ。高根響き VS 柳生十兵衛真剣勝負一本目始め。行くぞコアッパー。やーっせいはっえいっていはっ
勝者高根響き。ふ2本目始め。こっちです。もう響き。嘘よ。私の居合は剣豪にも通じるのね。喜ばしいことなのかな。なればいい。静か千年桜。辛い、苦しい、憎い、何もかも滅べ。おあなたが私を呼んだんですね。わかりました。全力で戦います。見ていてお父さん。高根響き VS 静か御前真剣勝負1本目始め。
響き。嘘、嘘よ。私は何をしているの？どうして忘れていたのかしら。辛く苦しいこともあったけど、幸せな思い出もたくさんあったわ。あなたが私を苦しみから解放してくれたのですね。ありがとう。これでやっ向こう側へ行けます。しずやしず、しずのおだまき繰り返し、昔を今になすよしもがな。桜舞い散る中に響きは立つ。曇天は晴れ、柔らかな光が辺りを照らしている。光に包まれる静か御前の優しい笑みを思い出し、響きもまた口元を緩めた。私がここに来た理由はきっと彼女に会うためだったんだろう。目を閉じた響きの体を桜吹雪が優しく抱き留めた気がした。響きがまぶたを開けば、そこは旅の道中にわか雨に降られ飛び込んだ古い小屋の中だった。旅路へ戻らんと立ち上がる彼女の肩からひらりと桜の花が散る。小さな花弁を手のひらに収め、響きは父の墓に向かい歩き出した。墓の前で手を合わし、響きは己の道を思い返す。あまたの剣士と戦ってきた。刀を交えるその度に父の言葉に心づく。刀は人を殺めるもの、しかし同時に苦しんでいる人を救うものでもある。真珠色に輝く桜の花びらをそっと墓前に添えると、彼女はその場を後にした。こたびの旅路は世界を知るため、一人の心強い味方と一緒に。